小淵沢オリーブ協会の皆さん、またオンラインでご覧の皆さん、はじめまして。ニューホープ東京協会で賛美をリードしているゆっかです。この度はミックさんの紹介で出演させていただくこととなりました。ありがとうございます。このような機会を与えられてとても光栄に思っております。ミックさんとは音声 SNS クラブハウスで知り合いました。ミックさんがスタートされた朝の賛美の時間、私は土曜日を担当して、その中でさまざまな賛美やオリジナルの歌を歌っております。で、今日は私の歌を1曲紹介したいと思います。曲名はそばにいてくれるです。この曲は私がクリスチャンになったばっかりの頃に作った歌です。就職活動をしていた頃の私なんですが、いろいろなところで不安に感じながらも、イエス様がそばにいてくれる、そばにいてくれる、そばにいてくれるとつぶやいていましたら、それが自然と歌になりました。この曲を皆さんに紹介したいと思います。どうぞ聴いてください。あなたがここにいる、私のそばにいる、どんなに時が流れてもそばにいてくれる。あなたがここにいる、私のそばにいる、どんなに時が流れてもそばにいてくれる。あなたが近くにいてくれる、どこにいてもそばにいる、すぐそこにあなたがここにいる、私のそばにいる、どんなに時が流れてもそばにいてくれる。あなたが近くにいてくれる、私を見守ってくれる、すぐそこであなたがここにいる、私のそばにいる、どんなに時が流れてもそばにいてくれる。あなたがここにいる、私のそばにいる、どんなに時が流れてもそばにいてくれる、そばにいてくれる、そばにいてくれる。この度は本当にこのような機会を与えられて心から感謝いたします。
ありがとうございました。次は松井美和さんことみわりんをご紹介します。クラブハウスで一緒に賛美をしている仲間になります。では皆様の上に豊かな神様の祝福がありますように、またどこかでお会いしましょう。ありがとうございました。